なあ、アモマリ。どうした？最近投稿頻度減ってないか？何かあったのか？実は、おう。編集やる気がないだけです。はぁ？おいバカ。いいか？やる気がなくても見てくれてる人がいるんだ。この前のブラウザの動画なんてな、100回以上再生されてたじゃねえか。その時お前はどう思ったんだよ。ごめん。こちらこそ強く言いすぎて悪かった。ただな、たった10人だろうが、100人だろうが、見てくれてる人はいるんだ。おめえは好きで始めたんじゃねえのか？なあ、どうなんだよ。わかった。投稿頑張るね。月1投稿、約束したもんね。そうだ。お前は頑張れる。頑張れ。アモマリ。